参院選新潟選挙区にはこれまで届け出順に諸派の新人遠藤博樹さん、 NHK 党の新人越智博之さん、立憲民主党の現職森裕子さん、自民党の新人小林和弘さんの4人が立候補しています。新潟市中央区の街頭で第一声を上げた諸派の遠藤さん、農家の収入が下がる一方で肥料価格が上がっているとして農業政策の充実などを訴えます。食、健康、教育、国の守り、これを考えて、そして未来の子どもたちのためにこの国を良い状態で引き継ぎたいと思います。 NHK 党の越智さんは県庁前で第一声を上げ、年金受給者の NHK 受信料無料化や受信料を支払った人だけが視聴できるスクランブル化を訴えます。高齢者、年金をもらっている方の NHK 受信料を無料にすることです。そして若い世代の方は、NHK 受信料を不払いしてください。決断して実行できる政治家として今後もやっていきたい。4期目を目指す立憲民主党の森さんは、社民党の推薦のほか共産党や労働団体の連合新潟などの支援を受け、消費税減税など物価高対策を訴えます。私森裕子はアベノミクスの負の遺産、異常な物価高、そしてそれに対して何もしない岸田インフレと戦います。4期15年務めた県議の経験を生かすと話す自民党の小林さんは、公明党からの推薦を受け中小企業への支援によって雇用と所得を増やすなどと訴えます。強い経済と豊かさを実感できる、そうした新しい資本主義を私たちは目指していきます。一緒に素晴らしい新潟県、素晴らしいふるさとを作ってまいりましょう。立候補の受付は午後5時に締め切られ、投開票は来月10日に行われます。